はい、皆さんこんにちは。アジアで生きてるピンクピンクのケイちゃんです。はい、今回もですねこのピンクを着て、元気に動画を撮っていきたいなと思います。で今回の話題なんですけども、今回はね、愛子様の話を、ね、していきたいなと思います。12月1日のですねお誕生日以来ですね、どちらかというとこの愛子様に関するですね私も動画をかなり頻繁に上げております。まあどちらかというとですねやっぱりその二十歳をお迎えになってですねいよいよですね成人皇族のお仲間入りをして、まあ公務自体はねまだまだ学生ですのでまだまだちょっと先になるとは思いますけども、これからのねやっぱり愛子様に対する期待とですねそういったようなことも含めてですねどんどん私のここら辺の心もですねなんかどんどん上がってきてるみたいなね感じなので、ちょっとね頻度が多いんですね。まあ愛子様ファンの方にとってはですねまあ嬉しいんじゃないかなと。私もその愛子様ファンとしてですねどうしても頻度が多くなっちゃうというですねちょっとわがまま的な動画配信なんですけども、ただねやっぱりね記事の内容というか報道内容を受けてもですねやっぱりその、1日のお誕生日以来ですね非常に増えておりますね。それだけやっぱり国民の、愛子様に対するですね期待というかそういったようなものがどんどんね上がってきているというようなことの裏返しじゃないかなという気がいたします。で今回はですね、そういった愛子様の話題に関してですねどこだっけな、女性セブンがね、ちょっとねいい記事出してましたよという形でねちょっと皆さんに、またね例のごとく読みながらですね私の感想を皆様どういうふうに思いますかということをねちょっとね、一緒に話をしていきたいなと思います。でこんな感じですね。で話の内容としてはもう皆さんですねよくご存知の通り、今現在ですね政府主導で行われている有識者会議、これはまあ俗に言われるその皇位継承に関するですね、将来的な皇位継承問題を払拭するための会議ですけども、それに伴ってですね要はその、今現在もそうですが女性皇族の、ご身分の方の皇族としての地位というかですねそれが、まあ、M子さんじゃありませんけども、将来的にその一般の国民の方と、ご結婚されるような場合に、その皇族としての地位がどうなるんですかっていうようなことを、ちょっと鑑みてですね要はまあ、愛子様にとっても、まあ、二十歳をお迎えになりましたので、まあ、そんなにね、遠い未来ではなくて、まあ、近い将来ですね、間違いなく良い方をですね、お選びになるかなという気がいたしますが、そういったようなご結婚の時にですね、まあ、どちらかというと今現在、まあ、ちょっと地位というかですね、皇族としての地位が果たしてどうなっちゃうのみたいなね、感じですよね。まあ、そういったような、ちょっと今現在まだ不安定な、感じではありますけれども、そういったようなことに対して愛子様問題ないよみたいなね問題ありませんよ、なぜならば、後ろにですね天皇陛下もしくは皇后雅子さんはいらっしゃるじゃないですかっていうようなねそういったようなちょっと気持ちいい話ですなのでちょっとねこんな感じ読んできたなと思います。完全な私自身のエゴの動画ですね、ちょっとね読んでいきますね。成年行事に臨まれた愛子様からは、そうした不安は一切、見受けられないと。そうした不安というのはさっき言ったですね、皇族の地位がどうなっちゃうの、ご結婚された後どうなりますかっていう、そういうような不安定なね、皇族としての地位という話ですね。それに関しては一切ね、不安なんかありませんよ。なぜならばっていうのはこれから。どちらであっても私は大丈夫。そんな自信さえ、感じさせる堂々たるお姿。その背景に、育み、導かれ続けられてきた、雅子様の存在があるからあることは言うまでもない。そうだよねという感じですね。まあ雅子様は結構ねまあどちらかというとその、ちょっとねそうなっちゃうけど、まあ、完璧主義的なね、まあご性格がね結構ねありますよね。まあで逆に言うとそれだからやっぱりですね、未だにやっぱりすごいなと思うのはね、やっぱり日本人ってねハーバードをね、東大どころじゃないですもんね、ハーバードのなんだっけなんとかっていうね、その本当トップ5%ぐらいにね入るようなね、方でしたからね、本当すごいよねまあいや雅子様は時に、優しく、時に厳しく、檄を飛ばすように愛子様に向き合われました。うん、やっぱりあれだよね、皇族であろうが一般の国民であろうがやっぱり自分の子供に対する
特に幼少期のしつけって非常に大事ですよね。ただ単に甘やかすどっかの土産じゃありませんけれども、何でも自由自由って言ったらやっぱり自由自由で飛んでっちゃうっていうね話ですもんね。だからやっぱりね、時にはね厳しく檄を飛ばすように愛子さまに向き合われましたと。うん。で、皇族としてはもちろん人間として立派に育ってほしいとお伝えになっていたのです。どんな状況でも自分というものを見失わないようにと、陛下も自分を大切にしなさいとアドバイスされたこともあったと言いますと、宮内庁の刑務長の関係者が言っていたということです。たまにはいいこと言うじゃん、刑務長の関係者みたいなね。普段私もね、何言ってんだ何言ってんだってばっかし言ってますけど、たまにはいいこと言うじゃんみたいなね。そうした教育方針は、愛子様に鍵、愛子様、ごめんなさい、ほがらかさ、揺るぎない自信をもたらしたと。なるほど。将来が他者に委ねられている状況ながら、前向きで積極的な考え方を愛子様が身につけられたのは、どのようなことに悩まれていても、雅子様が一番近い場所で見守られてきたからに他なりませんと。今度は、これはですね、別の皇室の記者が言われたと。たまにいいこと言うじゃない、皇室記者みたいなね。たまにいいこと言うじゃない、刑務長関係者。たまにいいこと言うじゃない、皇室記者と。普段変なことばっかし言ってるのに、みたいなね。そんな感じですが。成人に際して愛子様は次のように明かされた。これからは成年皇族の一員として、あ、これは、この間のですね、感想文書ですね。これからは成年皇族の一員として、できる限り両陛下をお助けしていきたいと。温かく育ててくださった両親へ恩返しの日々が始まる。パチパチパチという感じの記事でしたって感じですね。この私が拍手するような記事なんで、1年ぶりぐらいじゃないかなって気がしますけども。まあそういうような内容です。まあ今回のね、記事の中で、まあここからはすいません。私の感想的な話ですけど、まあ今ね、申し上げた記事に対して、まあ、どちらかというと、雅子様、皇后雅子様もですね、たまにはその厳しく、檄を飛ばされてたというような表現もありましたけども、でもね、やっぱりね、皆さん、ご覧になったことありますかね。 YouTube なんかでもね、もう配信されてますから、当時のですね、愛子様をご出産された際の陛下と、ね、天皇陛下と、まあ、当時のね、皇太子殿下とですね、一緒にその、記者会見を受けてる際のですね、愛子様に対して本当に生まれてきてくれてありがとうというですね、お言葉を発しながらですね、ちょっとここら辺がですね、まあ目頭を熱くされていたようなところに、陛下が、まあ、当時の殿下がですね、こうやって、まあまあみたいな形でね、やってた非常にですね、朗らかな、映像とかですね、あるいはですね、そうですね、愛子さまが小学校の時ですね、皆さんももしかしたらご覧になったことあると思いますけど、小学校の、徒競走かなんかでね、なんか一番かなんかになった時にですね、なんかそれでこうやって手を挙げて喜んでた時に、なんかその雅子さまの映像が映ってですね、やっぱりそういったような、おそらくその自分の我が子がですね、非常に大きくなられたというようなことに関して、やっぱり目頭をね、熱くされながら応援してた。なんかね、そういうね、なんかね、映像というか画像がね、私しょっちゅうね、ここら辺をね、もう行ったり来たりするんですよね。やっぱりね、そういうようなことで、まあ文章、今回の文章の中で、まあ時にはですね、檄を飛ばすみたいなね、厳しい、面が当然あった、子育ての中であったっていう反面ですね、どれだけその雅子様、もしくは天皇陛下がですね、この愛娘の愛子様を愛されて、大事に大事にですね、まあ、お育てなったかっていうのがよくわかるような、話だったと思います。この動画、完全に私のエゴの動画でした。ということで、こういう記事があるとね、やっぱり嬉しくなっちゃってね、ちょっとね、動画上げたくなっちゃうんですよね。まあ、私の気持ちはどうでもいいんですが、まあ、皇室ファンの方で結構同じね、思いをされている方もおられるんじゃないかなと思いまして、動画配信しました。ご視聴いただきましてありがとうございました。失礼します。それでは、バイバイ。